ということで皆さんこんにちは、こんばんは、ドゥーモドゥーモということでご視聴いただきましてありがとうございます。今日はですね、本日発売の GU× アンダーカバーのコラボレーションが発表されたということで、早速ね、朝、店舗の方に行ってまいりまして購入してきました。もうね、早速ね、ちょっと購入したものを着させていただいているんですけれども、今回、僕が行った店舗がですね、普段僕都内の店舗、行くことが多いんですけれども、超大型店っていうのが、まあ、正直少なくて、で、普段はね、行かない県の店舗の方にですね、ちょっと電車を使って、行ってきまして、そこで購入させていただきました。で、ちょっとね、並びのレポートなどをさせていただくと、僕が朝8時ぐらいに着いたんですけど、それでもね、前に10人ぐらいの並びはできていて、で、一応10時になったら、そこがね、商業施設の中にあったところなので、10時になったら中に入って、そこから整理券の配布っていう感じでございました。で、まあね、こう、結構外でなんかビル風があってめちゃめちゃ寒くて、うわ、これしんどいなと思いながら、待っていたんですけど、まあなんとかね、2時間、こうスマホのね、アプリやりながらね、待ってまして、で、10時になって入ったんですけれども、まあその GU の階が別の階だったのかな、別の階にありまして、そこで並んでたんです、そこでこう、整理券が配られますと。で、整理券を見たら、配られた整理券が12時入場の整理券で、あれ前15人しくぐらいしかいなかったのになんで12時と思ったら、おそらくなんですけれども、別の入り口から、なんか入り口が多分いくつかあるみたいで、その並びで、こう多分ね、早いところの入り口と遅いところの入り口みたいに多分あって、それで、見事にね、朝8時から並んでも12時入場というね、かなり、まあ遅い番号というか、今までなかったですね。いや、だから正直な話、都内のね、店舗行っとけばよかったかなってちょっと思いました。なんですけども、まあ、12時に実際に入ったところですね、十分に在庫ございまして、一番話題になっている、フェイクレザーライダースだとか、あとは、まあ、小物類もたくさんありましたし、ただなんかね、ブルゾンだけ、ベージュの、ジップアップブルゾン、4990円のベージュだけなくて、それ以外は、一応全部あったような、感じですかね。はい。で、あとはね、スキニーパンツとかパンツ類も全部ありまして、で、そこが超大型店だったので、一応フルラインナップ揃ってた店舗でございました。で、今回ね、そこで、3点購入させていただきましたので、紹介していきたいと思います。で、ちなみにオンラインの方でもですね、パジャマ、ミッキーのパジャマですね、あれだけ買ってるので、まあ、後日ちょっと届いたら紹介しようかなと思ってます。で、まあ、今回ね、一番やっぱり目玉だった、フェイクライダースジャケット買ってきましたので、ちょっとサイズ感とか、あとはその質感だったりとか実際にね、着てレビューしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、ということで、今回購入してきたのがですね、こちらにございまして、まあ、まず1点目がこちらの T シャツになってます。こちらが1690円だったかなになってます。アンダーカバーらしい、魔女、リンゴを持った魔女のプリントの T シャツになってます。で、こちらがサイズが、身長166センチ、体重51キロ、痩せ型で M サイズを着用しております。丈感で言うとこんな感じですね。下にちょっとタンクトップ今入れてるんですけども、割とちょっと丈の長いタンクトップを入れて、ちょっと出るような感じになってます。丈に関しては、まあ、僕が着るんだったらこのサイズが一番いいかなと思います。おそらく L はね、もうちょっと大きい。てか、着丈がちょっと長くなりそうだったので、M サイズを着ております。まあ、なかなかね、生地もすごい良くて、で、プリントがなんかこう、なんていうんですかね、貼り付けみたいな、プリントになってて、まあ、こんな感じですね。僕結構肩幅がっちりしてるんで、こんな感じで。で、で、この T シャツだけで GU とかなんかここに、パッチがついてないものになるんで、ただ、ここに、後ろに見えるかな?ちょっと、後で画像で出したいと思います。ここに実は GU みたいな、ロゴがちょっと入ってるんですけど、まあ比較的その GU っていうのがボンって出てきてないので、比較的着やすいかなと思います。はい。こちらが M サイズになってます。プリントすごいね、黒で、で、こう差し色というかね、赤いアクセントっていうのもあるので、プリント的にはすごくね、僕も、好みなプリントになっております。まあだいぶキャッチーなんでね、こういうのは好き嫌い分かれるかなと、まあ絶対着ないっていう人もいるかなとは思います。はい。
で、あと購入したのがこちらですね。結局買いました。フェイクレザーライダースの S サイズ6990円になってます。で、こちらね、ちょっと在庫の写真、ちょっと出しますね、この辺に。結構あって、ただ、S、M あたりは、ちょっとやっぱり売れるのが早いかなと。逆に L とか XL すごい大きいので、ちょっと数が残ってたかなという印象になってます。で、こちらが、S サイズ購入できました。ただ在庫結構あったので、もしかしたら、なんか今メルカリとかで朝一で1万6000円とかで出てましたけど、多分、大型店舗行ったら買えるんじゃないかなってちょっと思います。ただ買えない人がね、やっぱ多いんで、店舗が限られてて、そのあたりオンラインね、またリストックとかあるといいとは思うんですけども、いや、本当に転売屋、もう、プンプン丸ですよ、本当に。はい、こちらですね。まあやっぱりちょっとね、買うか迷ったんですけど、フェイクレザーのライダースって、個人的には、やっぱライダースは、まあいろいろ今ね、サステナブルとかいろいろ歌われてますけれども、やっぱりね、特にダブルのライダースなんかは、やっぱりこう雰囲気が出るアイテムなので、やっぱりね、本革、馬の革でも、羊の革でも、牛の革でもね、本革がやっぱ本当はいいかなと思うんですけど、ちょっとね、まあ記念アイテムなのかなと思って、ちょっと購入させていただきました。で、まあ、結構、なんかオーバーサイズ、若干オーバーサイズなので S サイズで購入しております。まあ普段ライダースはね、割とタイトに着るのが好みなので、はい、で後ろにはこんな感じでプリントが入ってます。まあこちらと、あともう一点ですね、まあアンダーカバーといえばこちらですね、スキニージーンズ、こちらがスキニーパンツのS サイズを購入しました。ちょっと後でね、タグ取りたいと思います。これね、結構ね、なんかね、硬い素材。で、僕買ったのはブラックですね。結構硬い素材で、なんだろう、履き心地そんな良くないです。ただ、意外とシルエットが良くて、結構、なんかビッタビタに履く感じにのスキニーパンツなので購入しました。割とこの、またが、ここもね、浅くてね、ちょっとロックな感じ。ちょっとなんか今のこのワイドパンツとかいろいろ流行ってる中では、これ多分まあ買う人限られてると思うんですけど、やっぱりアンダーカバーとかそういう、まあ個人的にはすごい細いパンツすごいよく履くので、ブーツでね、履きたいと思ったので購入させていただきました。で、ディティールっていうと別に履いちゃうと普通のスキニーパンツです。はい。まあ見ても細いのわかるかと思います。まあここにね、ちょっとメッセージが。ポケットのところにメッセージと、あとパッチ。こちら一応合皮のパッチらしいですね。GU。と、あとは、まあ、なんか昔の、その、ジーンズとかによくあったこういうジップ使い。で、ちゃんとジップもね、GU× アンダーカバーっていう、ジップになってます。ただこれ逆だな。ああ、そういうことか。これでも逆さになってますね。いいのかなこれで。逆さになっちゃってますけど。ここにも、割と大きめのジップ、ついてますね。で、あとはここに GU。 はい、まあいい、そうですね、これに関しては僕試着した時に思ったのが、細っと思いましたね。細い、これ自分のウエストでギリ。普段ね28インチ履くんですけど、なんか一応ポリウレタン入ってるんですけど、ストレッチそんなに効いてなくて、例えばユニクロのスキニージーンズとかで想像しちゃうと、それより明らかにこう、ストレッチ弱いので、サイズ感すごい難しいかなと思います。僕普段28インチ履いてギリ。本当にタイトに履けるっていう感じになってましたね。こちらも、じゃあちょっとね、3つ合わせますか。3つ合わせて履いていきたいと思います。はい、ということで、着用するとこんな感じになってます。166センチの体重52キロぐらいなんですけれども、こんな感じの着用感になってます。まあ、S サイズであれば、全然問題ないかなと思います。まあ、こんな感じで。で、素材の感じとしては、非常にですね、合皮、フェイクレザーにしては、すごく質がいいかなと思いました。で、これで6990円であれば、本当に、合皮のレザーライダース、
って考えるともう圧倒的に安いかなと思います。で普通にねレザーの本革のライダース買おうと思うとまあどうだろうな、安くてもやっぱり2万台後半とかで、本家のアンダーカバーのライダースなんて本当に10万とか超えてしまうので、そう考えるとまあ非常にコストパフォーマンスのいいアイテムなのかなと思います。本当にこういうねダブルライダースさんの挑戦したいけど、例えば名前もやっぱり払えないよっていう方の、まあ、なんか入門編みたいな感じで、着用できるのはすごくいいかなと思います。で僕もまあちょっと記念みたいな感じで購入しましたけれども、まあジップもすごいね、開け閉めも良好で非常にいいかなと思います。で、ただ他僕ライダースダブルのライダース結構持ってるんですけど、アームホールとかに関しては、なんかあるね有名な YouTuber の方はここ細いって言ってたんですけど、僕的にはまだ太いかなと、アームホールですね。だから下にまあある程度ロンティーとか着てもまあダブつかないというか、個人的にはもうちょっと細い方が本当にピッタピタのが好みなんですけど、本当腕に沿ってるぐらいのが好みなんですけど、まあ比較的いいライダースかなとは思いました。あとはねこうちょっとやっぱり合皮で柔らかいので非常に軽くて着心地はいいですね。あとはなんかこう個人的にはちょっとこう襟をね立てて着たいんですけど、このあたりはちょっとへなっちゃうかなという印象です。まあ今のところ立ってますけどね、ちょっと襟を若干立て気味でこうかっこよく本当ロックに着たいっていうのが個人的にはあります。どうですかね。であとボタン使いとかもちゃんとダブルの本当にまあスタンダードなダブルライダースのデザインを踏襲してるという。まあここにベルトはなかったりするんですけれども、ちゃんとこういうね、ポケット。あれかな、ライダースで言うとシガーポケットなのかな、ついてたりとか、胸元のポケットとかもついてたりとか、あとここのポケットの入り口もすごい良好になってます。あとはね、まあ特徴としては、まあ唯一そのデザインが入ってるのがこの背中ですね。こんな感じに入ってます。どうですかね、シルエットはまあいいかなとは、うん、ただまあまあ、うん、6,990 円ならめっちゃ安いです。6,990 円ならめっちゃ安い、本当にそう思います。ただこれでメルカリとかで 15,000 払うのかって言われるとまあちょっと怪しいところではあります。うん、うん、いいんじゃないですか。どうですか。ああまあいい、うん、OKOK。 ちょっと若干肩が張るんだよな、なんか、うん、まあでもいいかなと。本当に軽い羽織で、まあライダースでこんなに軽くね羽織れるものってあんまないと思うんで非常にいいかなと思います。じゃあちょっと下もねパンツ履いてるんで、はい、ということでね、ちょっとデニムの方ね履いてみました。いかがでしょうか。こんな感じですね。だいぶ細いですね。これで S サイズ履いてます。で普段僕28インチ履くことが多いんですけど S サイズです。結構ギリで、でストレッチはあんま効いてないんで割と硬い。だんだん馴染んでくるのかなこれ。一応ねポリウレタ 2% 入ってるんでストレッチは入ってるはずなん。ただシルエットとあと色がねこうなんつうんですかね、墨黒、グレーとかが混じってない本当の黒色なので、個人的にはめちゃめちゃ好みのカラーになってます。でかなりタイトなので結構ポケットも手入れんのギリだねこれ。で下はちょっとブーツ、アミリーのバンダナバックルブーツを合わせてるんですけど、まあ本当にもうゴリゴリのロックな感じで合わせて上ライダースなんで、まあこういうブーツね、僕サンローランのブーツとか結構好きなんで、そういうブーツとか好きな方はすごいねこのスキニーパンツいいかなと思います。ちょっとどうだろうな、だいぶ細いのが分かるかなと思います。こんな感じですね。でストレッチ効いてない、あんまり効いてないんで硬い。ユニクロのスキニーとか、あと、アミリのスキニーパンツとかすごいストレッチ効いてるんですけど、結構今の時代とは逆行して、まあアンダーカバーらしいですけどね。うん、いいかなと思います。あと丈もなんかそんなに、なんかたまに、スキニーですごいここが短くて、なんかこうブーツとか履くときに全然たるまないというか、ここがね、ちょっとクッションできるぐらいが、ブーツ履くときはいいんで、こんな感じになってますね。はい。うん。ただ履いちゃうと別に何のスキニーでもいい気も しないでもないです。本当全身、はい、ちょっと全身映るかわかんないんですけども、こんな感じで、まあ、なんだろう、今この格好する人いない、いないと思うんですけど、個人的にはこの、
感じはめちゃめちゃ好きです。ただ今いないっすよね、このゴリゴリのアンダーカバーみたいな。揃えるとこうなりますね。あ、でもまあまあ好きだけど今はやんないかな、この格好ね。でこれでウォレットチェーンとかつけたりして、あとなんかハットとかね被ったりしてもいいかなとは思うんですけど、ちょっと時代とは逆行してるような気もしないでもないです。あ、でも個人的にはすごい好きな格好になりましたね。結構アンダーカバー昔から T シャツとか、あとアンダーカバーのスキーも買ったことあるかな、うん、買ったことありますぐらい、結構まあちょこちょこ買ってたりしたのでいいかなと思いました。あとはまあ個人的には気になったのは、そのまあパジャマがこれから届くのと、あと小物ポーチとかも結構良かったので、ちょっとそのあたりもちょっとまた、ただ在庫はまだあるみたいなのでちょっと検討したいなと思います。ちょっとまあ三つ揃えるとこんな感じになりますよっていう、コーディネートでございました。ただこのライダースジャケット、店舗来た人みんなもう一人一着絶対買ってたので、まあ被ったら地獄でしょうねっていうそんなライダースになってます。まあちょっと記念アイテムとしてね、すごい羽織りやすくていいかなと思いましたので購入させていただきました。で本日はね、こういう感じで、スキニーパンツと、T シャツ、あと、ライダースジャケットね購入しました。で、一応身長166センチ痩せ型で、スキニーパンツが S サイズ、ライダースジャケット、フェイクレザーライダースジャケットが S サイズで、 T シャツが M サイズを着用しておりますので、まあなんかね、購入する時の参考になればと思います。またねちょっと追加で購入しましたら紹介していきたいと思いますので、また、チャンネル登録と、あと、ぜひですね動画の評価よろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。 See you next time.最後までご視聴いただきありがとうございます。良ければチャンネル登録評価よろしくお願いします。毎日投稿頑張っていきたいと思いますので応援よろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。 See you next time.